皆さんこんにちは、寝技の時間です。今回は濱田選手が難攻不落の長身柔道家を緻密な戦略で確実に仕留めた試合を詳しく見ていきたいと思います。寝技の技術は速攻パターンや問答無用で抑え切るパターンなど様々な展開が存在しますが、一度トラップを仕掛けて相手の防御反応を誘発させ、その反応を利用して確実に仕留める技術があるんです。この試合相手はスロベニアのクララ・アポテカル選手になります。アポテカル選手は78キロ級の中でもズバ抜けて高い身長を生かし、上から圧力を加えてからの大外、隅返しなどの強力な連絡技を展開できます。また切れ味鋭い払い巻き込みも得意としており、相手の一瞬の隙を見逃しません。さらに高身長の武器を生かし、相手の帯を取り優位に試合を進めることもできます。この試合では相手の低い背負い投げを難なく受け止めてしまいます。まさに難攻不落の柔道家と言えるでしょう。この後アポテカル選手は低い背負い投げを潰し、抱き別れで返します。そして寝技勝負のために一度三角締めポジションを経由しています。まず自分の右足で相手の右手をコントロールし、自分の左足を相手の肩口に差し込むことで三角締めエントリーのポジションを作っています。このまま三角締めのロックを完成させることができるポジションですが、三角締めは相手に立たれて審判から待てが入るリスクがあります。それを配慮するために関節技を選択したのでしょう。素晴らしい技術です。それでは濱田選手とアポテカル選手の試合を一緒に見ていきましょう。この試合はアゼルバイジャンのバクーで2018年に開催された柔道国際大会になります。試合序盤はお互い組手争いに集中している展開です。濱田選手はアポテカル選手の強固な姿勢を崩そうと大内刈りを仕掛けますが、アポテカル選手は足を高く上げこれを回避します。次に少し強引な大外巻き髪を仕掛けた後、旋回しながら大内刈りを仕掛けることでチャンスを見出そうとしますが、なかなかアポテカル選手の強固な姿勢を崩すことができません。きっとアポテカル選手は姿勢がいいだけでなくバランス感覚にも長けているのだと思います。試合中盤、濱田選手は襟を握る釣り手の位置を高い位置にチェンジし、大内刈りを2回仕掛け、相手の意識を足に向けた後巴投げに入ります。アポテカル選手は巴投げの前に大内刈りを2回受けているため、体がすぐに巴投げに反応することができず、全身が大きく浮いてしまいます。このピンチにアポテカル選手は旋回するような動きでバランスキープし難を逃れています。そして頭を濱田選手の上体に突き刺すように深く下げ、濱田選手の両足の中に入り強固なディフェンスを作ります。濱田選手は得意の寝技の形に入るためには、まずは右手で相手の帯を掴む必要があります。このように自分の股の中に完全に入られて左肩に体重をかけられてしまうと、右手で帯を掴むことができません。この困難な状況に対して濱田選手はまずはアポテカル選手の頭の位置を右横に移動させ、最終的にそのプレッシャーを反らせています。この映像から見るとアポテカル選手の頭の位置が左から右の脇下に移動したのがご理解いただけるかと思います。そしてアポテカル選手の肩口から右手を出し、自分の上体を起こすことで帯をつかむことに成功します。濱田選手に帯を取られると、そこから後転ロールされて多くの場合固め技で仕留められてしまいます。おそらくこのことをアポテカル選手は危惧したのでしょう。今度は下げていた頭を上げることで後転ロールを防ごうとします。この時です、濱田選手はアポテカル選手の背中方向へプレッシャーをかけたのです。これを嫌がったアポテカル選手は防御のために再び頭を下げました。その瞬間、濱田選手はアポテカル選手の内ももに足をフックし後転ロールを成功させます。濱田選手は流れるようにサイドポジション横四方固めに移行しますが、アポテカル選手は強力なブリッジで回避を試みます。抑え込み直後にこのような強力なブリッジをされると、バランスが崩れやすくしばしば逃げられてしまうケースもあるのです。しかし濱田選手はその強力なブリッジを逆に利用します。ブリッジの最中に脇が開いたその瞬間、脇下に手を差し込み脇を刺し帯をグリップする最強の横四方固めを完成させてしまいます。この最強の横四方固めを作られてしまっては、難攻不落のアポテカル選手でもどうすることはできません。このまま抑え込み一本となります。得意の後転ロールに入る前に相手の頭を左から右に移動させ帯をつかみ、相手の背中方向にプレッシャーをかける流れはまさに戦略的な寝技攻撃と言えるでしょう。僕はこういう緻密な攻撃が大好きです。それでは次回の寝技の時間でお会いできると嬉しいです。バイバイ。